時刻は10時を回りました。リンリンタイムの時間です。この番組は中部倫理法人会の提供でお送りします。11月4日今日の相手は FM 小座吉岡と中部倫理法人会の千葉奈です。よろしくお願いします。はい、本日11月4日月曜日は文化の日の振り替え休日だそうで、はい、文化の日は何かありますね。さっきね、打ち合わせの時にちょっと思い出ってありますかって聞いて話になってね、はい、もう全く出てこないというね、うん、文化の日ってなんかイベントありましたっけ。学校とかでのイベントとかって、うーん、文化的なことなんかありましたね文化的なこと、でも文化祭とかね、そのやっぱ時期に合わせて文化祭やるんですかね。ありますよね。やっぱそういう感じなんでしょうかね、うん、まあでも休日、振り替え休日ということでお休みの方も多かろうと思います、はい、ゆっくりお休みください、あとは、まあね、高休日関係なくお仕事っていう方もいらっしゃいますのでね、気を引き締めて今日も元気に仕事していきましょう。はい、はい、さて前半は職場の教養から本日の心がけとエピソードをお伝えします。千葉奈さん、よろしくお願いします。はい、それでは職場の教養11月号から。11月4日月曜日、唐草文様。日本には昔から親しまれてきた数多くの和柄があります。中でも草花を図案化したものは種類が豊富で、その一つに唐草文様があります。唐草は特定の種類の植物ではなく、唐の時代に伝わったことが名前の由来と考えられており、植物のつるが縦横無尽に絡まり合う様子を表しています。江戸時代には風呂敷の柄になり、明治から昭和にかけて大量に生産されました。庶民の生活にごくありふれた柄として定着していったのです。生命力が強く途切れることなく伸びていくつるが描かれていることから、唐草文様には繁栄長寿の願いが込められているのです。そのため嫁入り道具や贈答品を包む際はこの唐草文様の風呂敷が好まれました。その他にも麻の葉、市松、亀甲、七宝など繁栄や長寿、祝意を表す縁起が良いとされる柄は吉祥文様と呼ばれます。これらは着物や帯、工芸品に用いられ、今も昔もお祝いの品となって喜ばれています。日本の伝統文化に目を向け、そこに込められた意味を理解したいものです。今日の心がけ、伝統の心を大切にしましょう。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、唐草文様、縁起良さそうだなと思ってたんですけど意味までは知らなくて今知れてよかったです。唐草もまた一つ勉強になりましたね。はい、さて唐草文様、バットどんなんだったかなって今思い出しているんですけれども、はい、どんなやつでしたっけ。説明すれば難しい、なんとなくぼんやりは浮かんでるんですけど、そうですか。炭治郎が着てたやつが唐草文様です。炭治郎、おあ、そっか、鬼滅の刃は別に見てない人もいますもんね。そう、私見てないんですよ。 これじゃないな、これ炭治郎じゃないなあ、でもなんかこうちょろちょろっとこうちょろちょろってこう、なんかずっと続いていっていく感じですね。はい、こういう文様の壁紙が昔トイレにあったんですよ。え、こんな感じのやつで、唐草文様じゃないとは思うんですけども、はい、これをねずっとこうやって辿ってって途切れないところをずっと辿って天井まで行ったっていう記憶がありますねちっちゃい時に暇だなありますよね、はい、天井の壁とか見て、はい、この模様顔に見えるなとか、あ、ずっとこう追っかけちゃったりとかね、はい、まあ、そんな模様の思い出がございます。はい、唐草文様ですね。まあ、でも伝統の心を大切にしましょうということで、沖縄市ですね、エイサーを結構こう押してみたりとかですね、はい、伝統的なものに対してのこの文化継承ということで、他には何がありますか。琉部か、はいはい、ああいうのとかすごいですよね、力入れてて。うん、うん、なんかそういうの見たことあります。琉部はないんですけども、うん、日本舞踊
は見たことあります。うちのおばあちゃんがフラダンスの先生と日本舞踊の先生で、何回か舞台に連れて行ってもらったことはありました。どっちもこの足腰が鍛えられそうな。そうですね。でも実際やったことはない。やったことはないです。そうですか。興味が持ってなくて。でも触れる機会は人よりかは多かったかなとは思いますね。そうですか。じゃあ別にエイサーは見たことありますね。エイサーあります。道ジュネーは、はい、今年は初めて見ました。あ、今年、はい。それはよかった。どうでしたか、感想として。いや、すごいですね。若者がちゃんと伝統の文化に触れてるっていうのが沖縄すごいなって思いましたね。そうですね、うん、この率先してこの参加している感じっていうのはとてもいいですよね。うんうんうん、そうですね、うん、またちょっとかっこいいですしね。はい、はい、私は昔 お祭りで、はい、なんかちょっと踊ることになったんですけど、うん、お金が出てなかったらやらなかったですね。だからもうその姿勢も素晴らしいなって思いました。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、続いては毎週火曜日に行われるモーニングセミナーのお知らせです。知花さん、よろしくお願いします。はい、それでは明日11月5日火曜日に行われる、第1870回経営者モーニングセミナーのお知らせをさせていただきます。明日5日の朝6時から7時まで、開催されますモーニングセミナーなんですけれども、場所が日本結婚式場日本ブライダルセンター NBC ですね、NBC の2階にて行われます。講和者にですね、陸上自衛隊那覇駐屯地カウンセラー中部西倫理法人会林正幸朝礼委員をお迎えいたしまして、テーマがですね、傾聴との出会い、寄り添うことの大切さというテーマでお話しいただきます。この林さんなんですけれども、はい、すごく物腰柔らかくてですね、うん、まあ、陸上自衛隊なんていうから結構こう、ガツガツしてるっていうか、なんか、ね、そんなかなと思ったんで、全然そんなことなくてですね、非常に話しやすい感じで、とても素晴らしい方ですね。はい、でこちら講話内容までちょっと書いてありますので、少しご紹介させていただきたいと思います。講話内容がですね、駐屯地カウンセラーとして働くようになり、聞くではなく耳辺の聞くことの大切さを知り、聞くためには心の寄り添いが何より大切だと分かりました。それは老若男女諸職種をすべての人が知って損はないものだという思いになり、たくさんの方へ広める活動を実践している話が中心の内容ですということで、いただいております。ちょっと漢字が読みにくいところがございましたけれども、カウンセラーなんですね。はい、うん、いろんなことを経験されてそうなご職業って感じがしますね、うん、はい、確かに。はい、はい、ですね、それから趣味は傾聴、トランペット、カラオケというもので、はい、素晴らしいお話が聞けそうな気がします。その、朝礼な、モーニングセミナーなんですけれども、はい、参加費無料で、参加できます。でその後、朝食会が100円、徴収させていただくんですけれども、美味しいサンドイッチとあったかいコーヒーを、ご用意してお待ちしております。皆さんそちらまでぜひご参加ください。一社何名様からでも、参加費無料で、ご参加いただけますので、お誘い合わせの上、ご参加いただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。それではここで一旦 CM です。お届けしている番組はリンリンタイムです。後半も知花さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。で後半は朝礼研修のお知らせお願いします。はい、中部倫理法人会ではですね、年に2回はい、朝礼研修というものを行っております。でこちら朝礼研修というのは何をするかというと、倫理法人会が、推奨しています
活力朝礼というものを、研修としてやっていただく、学んでいただくというふうにというような内容となっております。はい。で、この活力朝礼なんですけれども、会員様の会社に、はい、朝朝礼とか、されるところも多いかと思うんですけれども、こちらがですね、職場の教養、毎回お読みさせていただいている職場の教養を使った、朝礼の進行の仕方を学んでいただく。で、最初のスタンダードなところを学んでいただいてですね、その会社同士いろいろとこう、なんていうんですか、色をつけていっても構わないんですけれども、はい、まず基本の型をしっかりと学んでいただきたいという思いで、この活力朝礼研修というものを年に2回行っております。年に2回しっかりやってるところは中部倫理法人会ぐらいだもんで、はい、大体はですね、やってないところまであるぐらい、年に1回かやってないかっていうようなところらしいの で、ですね、今回からは他団会からも参加してもいいんじゃないかということで、裾野を広げて、いろいろとやっていこうかっていう試みをしております。ぜひですね、この参加者は非常に多い方がありがたいです、はい。で、日時とかをお知らせします。で、開催日時がですね、11月の8日、今週の、金曜日ですねの、夕方6時から、はい、で、ご育公民館大ホールにて行われます。で、8時半開始になってます。これ30分間空けているのはですね、お仕事行って、疲れて、すぐ朝礼研修っていうのもあれなんで、ちょっと小腹も空いただろうから、ちょっとこうもぐもぐタイムがございます。あるんですね、はい。それも食べ物飲み物も用意してありますので、すごい、ぜひふるってご参加いただければと思います。だいたいですね、8時までには終わります。はい、はい。その後じゃあ飲みに行くかなっていう人たちもいらっしゃいますので早いですね、はい、金曜日の、8時からですね、はい、ご育公民館大ホールとなっております。参加したいなっていう方はですね、一応会員様であればファックスの方が、はい、申し込みフォームが送られておりますので、ぜひ使っていただきたいなというふうに思うんですけれども、一応ちょっと目を通してない、手元にその資料がないという方はですね、お問い合わせ先を申し上げます。お問い合わせ先がですね、専任幹事の電話番号になっております。はい、申し上げます。090-1940-5597 もしくはですね、できればこちらの方にご連絡いただきたいんですけれども、沖縄県倫理法人会事務局の方にですね、はい、098-951-1000番、はい、098-951-1000番の方にですね、ご連絡いただければと思います。はい、はい。で、締め切りがですね、実は明日までなんですね。令和6年11月5日までとなっております。はい、皆様ちょっと大変忙しくなってしまいますけれども、ぜひですね、ご参加いただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、続いて、11月10日日曜日のリンリンマルシェのお知らせお願いします。はい、はい、8日から続きましてですね、はい、実はですね、8日から、はい、8日はこの朝礼研修、はい、で、その翌土曜日はですね、沖縄県倫理法人会、40周年記念式典というのがございます。40周年ですから、すごくないですか。すごいですね40年続くこの団体が、県内13団体に分化して、今も まだこう復旧活動、はい、倫理の学びというのを広くこう皆さんで享受しているわけなんですけれども、この40周年、はい、素晴らしいですね。噂によるとですね、はい、喜友名諒選手が演舞をしていただけるということで、はい、空手でしたっけ。そうです、よかった。もうね、申し込みの方が、11月1日の時点で300名を超えてる、参加者が300名を超えてるっていうことで、いや、とんでもない集まりになるんじゃないかなというふうに思っております。それはですね、一応会員様向けの、はい、お知らせになるので、なんですけれども、またそういう時は、その参加したい時は、ぜひ、時短会の、はい、会長さんとか役員の方
お声かけいただければなというふうに思っております。はい、はい、でその翌日忙しいですね。8、9、10とちょっと忙しいんですけれども、10日の日がですね、リンリン癒しマルシェと題しまして、リンリン癒しマルシェ、はい、チューブ倫理法人会初の試みとなっておりますリンリン癒しマルシェを開催いたしたいいたします。はい、はい、ですね、チューブ倫理法人会の主催で、FM 小座さんの、このロビーの半分をお借りしまして、はい、半分を、はい、はい、私もちょっと今情報を得てますあ、そうですかお借りしまして、11月10日日曜日ですね、10時から17時まで、はい、の時間で、まあ、いわゆるマルシェですね、はい、はい、それをやろうかなと思っております。はい、はい、どうなのようなどのような催し出展があるんですかね。今のところですね、はい、まあ、僕がやってる清潔歯楽療法というものをですね、はい、体験できたりとか、はい、この、パークアビニューからちょっと横にずれるパルミラ通りで、はい、開業されてます、足圧サロン、はい、ケンアンさんの出張施術を受けられたり、はい、美味しいコーヒーが飲めたり、美味しいコーヒー、うん、今交渉中なんですけれども、はい、沖縄市千葉名にあります吉本コーヒーさん、はいはいはい、会員ですので、ぜひちょっと出してくれないかということで、はいはい、お願いしている交渉中でございます、ね、はいはい、多分この放送が流れる頃には大丈夫ですよって感じで言っていただいていると思うので、それを期待しつつ、はいはい、コーヒーだったりとか、あと占い的なのとか、ね、はい、カウンセリングだったりとか、このエステみたいな、はい、まあ、いわゆる癒しに関係するもの、こういったのを、ね、出していきたいと思います。うん、非常に楽しみですね。はい、あと化粧品の、はい、沖縄キャラマスさん、はいはい、にも、ご参加いただけるということで、お声かけいただいております。はい、うん、すごいですね。そうですね、入りますか入ると思います、はい、すごい、それぐらいの量の充実した内容になりそうですね。本来だったらもうちょっと入れたいですね。お、はい、もうちょっとですね、ちょっとお菓子、軽食的な、はい、のが出るといいなというふうに思っているので、うん、まだちょっとね、参加募集しておりますので、はいはい、誰かいらっしゃったら我こそはという方手を挙げていただきたいなと思うんですけれども、はい、ありがとうございます、はい、先ほどからはい、テーブルにあるものが気になるんですけども、はいはい、打ち合わせの時にですね、ちょっとこう、まあ、僕の胸ポケットに入っていた治療道具をですね、はい、ご紹介させていただきたいなというふうに思うんですけれども、はい、私ですね、鍼灸院龍華といって鍼灸治療を、はい、させていただく、治療院を経営しております。はいはい、そこでですね、いつも患者さんとかに、おすすめしているものがありまして、はい、うぐい棒、グイボ、はい、竹串をですね、まあ、これは7本バージョンですね、はい、7本束ねて紐で結いているものなんですけれども、はい、7本にするとですね、ちょうど六角形、はい、ね、ハニカム構造になるんですね。このハニカム構造がちょうどいいんじゃないかというお話でハニカム構造にしているんですけれども、うん、こちらの治療道具ですね、川村うぐい先生という、東京で開業されている先生がですね、はい、開発というか、そこから最初に作ったので、うぐい棒なって言ってるんですけれども、このうぐい棒実はすごい有効というか有用でですね、どうやって使うんですか。基本的に治療方法、鍼灸治療の中で、はい、シーソー法っていう治療方法があるんですね、はい、これ赤羽神戸先生という方が非内診法っていう治療方法の中で、はい、こういう使い方をするといいんだ、うん、この非内診っていうのは、鉛皮診とかいろいろ種類があるんですけれども、はい、針を、皮膚に残す、いわゆる置き針っていうふうに言われている治療方法なんですけど、はいはい、よくピップエレキ板とかあるじゃないですか、はい、うん、に似たような感じでトゲトゲしているのがシールの内側に入ってるやつとか、うんうんうん、ああいうのって大体非内心から来てるんですよ。で刺さってるっていう刺激がずっと皮膚に残ってると、はい、それが治療効果を出すっていうものなんですけども、うんうん、この、
うぐい棒っていうのを使うとそれを簡単に作り出すことができる。でしかも、このシーソー法で提唱されているのは痛いところとは全く同じ反対側にそのツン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 っていう刺激を与えるんですね。そうすると右手が痛かったとするじゃないですか、はい、右手の痛いところの全く同じ反対側にこのツンツン刺激をするとですね、うんうん、右手が痛くなくなっちゃうってい う左手にツンツンしてるのに右手が痛くなくなっちゃうっていう、面白い治療法、これをシーソー法と言います。まあ理論とかなんかそういうのは脳の反応とか神経反射とかいろいろ喋るともう長くなっちゃうんであれなんですけど、右側が100痛いとするじゃないですか、はい、左側は0ですよね、痛くないですよね、うん、でもこのツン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 してるとこの痛いっていう刺激が左側にちょっとずつちょっとずつこう積み重なっていくんですね、うんうん、そうするとある時同じぐらいのレベルになるんですよ、100になるんです、そうするとどっちも痛くなくなっちゃうっていう面白い方法ですね。右だったら左、頭のてっぺんだったら足の裏、逆だったらてっぺんとか、うん、お腹だったら背中にとか、反対側っていうのがポイントなんですよ。すごい面白いですね、うん、これは実はすごくあの効果があって、うん、僕が前に自分でこれを治療体験として語れるんですけれども、はい、足の親指にですね重いものを落としちゃったんですよ、うん、で非常に内出血までして大変な思いをしたことがあります、これはじゃあちょっとよしすいにだけ見せますね。こんな状態ですね。おお、結構もうすごい内出血でしょ、これ。そうですね、爪、うん、目の方もやられてますね、うん、で、親指全体が赤くなってます、はい、で、これが14日ですよね、はい、で、これ左足の親指の映像を今、ヨシティに見せてるんですけれども、はい、これが次の日です、はい、15日、はい、だいぶ内出血も引いて、うんうん、そうですね、色は落ち着いてますね、うん、この時点でだいぶ痛みが減ってます、うんうんうん、で、これが17日なので受傷後、うん、4日目ですね。もうほとんど何もない、ほとんど痛くないですね、うんうん、もう歩けないです最初、靴履く、靴が靴履いて靴のこれが当たるじゃないですか、はいはい、これだけでも痛い、うん、っていう状況からたった4日で全く歩くのも痛くなくなってくるっていうところまで簡単に持っていきました。これで、そう、このうぐい棒で、これぜひですね、うぐい棒で検索していただくと作り方だったりとか、はい、使用方法っていうのが、うんうん、YouTube 動画とかでパンポーンと出てきますので、ぜひですね皆さん試しにやってみてください。そうですね、ちっちゃい子とかがね、うん、打撲したとかってよくあるじゃないですか、はい、なんか炭鉱部できたとか、うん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 、そういった時に使うと非常に効果的です。すぐ良くなっちゃう、うん、大人の方でもなんかちょっと腰痛いなとか、なんか、なんか膝痛いなとかっていう時あると思うんです、うんうん、おじいちゃんおばあちゃんとか特に膝痛い痛いっていう人多いので、はい、そういった時にこれでセルフケア、うん、腰痛い時はどこが反対側になるんですか。腰が痛い人は反対側の腰、もしくは反対側のお腹とか。なるほど、はい、うん、とりあえず反対側っていうのが一つのポイントになりますね、うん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 、ぜひちょっとやってみていただきたいなというふうに思います。100均で揃えられそうな、これ、はい、これ全部100均で揃えました。すごい、はい、ぜひ試しにやってみてください、はい、興味があられる方はぜひ鍼灸院龍華の方にも足をお運びください。そうですね、はい、よろしくお願いします、はい、さてお届けしてきたリンリンタイムもお別れの時間となりました。今週のお相手は FM 小座吉岡と中部倫理法人会の千葉でした。また来週この時間にお会いしましょう。せーの、さようなら。